今回上に乗っていた孫君がギネス世界記録に挑戦します。それは頭の力だけで階段を何段登れるかというもの。首には全ての体重がかかる危険な挑戦。これまでの記録は孫君自身が達成した11段。今回はその上の15段を目指す。ここから集中ですから。孫君果たして何段登れるのか、よろしくお願いします。頑張れ。稳住，走回来再走。うわ、走住。慢一点，慢一点，慢一点。言うてるよ。慢一点。稳住，放慢速度。気をつけて。走。さあ、今9。放慢。わあ、すごいすごいすごい。次でタイ記録。次で新記録。慢一点。次で新記録達成。行くんだ。おお。等一等。すごい。おお。